これでわかるアラビアンナイト。イスラム世界における説話集。750年から始まったアッバース朝で栄えたバグダッド。そこをモデルに物語の原型が作られて、徐々に追加されて形になっていったようです。アリババやアラジンで有名ですね。アラビアンナイトはフレームストーリー、つまり外枠となる話があって、アラジンなどはその中で話されていく物語です。その中には犯罪や性的に開放的すぎる話が多く、イスラムの倫理観に反するとしてたびたび禁書とされてきたり、ディズニーでも使われるような可愛らしいお話に編集されていたりします。18世紀初頭にアントワーヌ・ガランがアラビア語からフランス語に翻訳して、1885年にバートンの英語版などができ広まっていきました。バートン曰くガランの訳は東洋の原点を正しく伝えてなく、子供らの単なるおとぎ話になっていると。ここではバートン版の外枠のお話、なぜアラジンなどの物語が生まれたかをご紹介していきます。サザン朝ペルシアにシャフリアールという王様がいました。弟のシャハザマーンを招きます。シャハザマーンは兄のところへ向かう途中で贈り物を忘れたことに気づき引き返します。すると自分の妻と奴隷が浮気しているところを目撃してしまいます。シャハザマーンは妻と奴隷を殺し兄のところへ向かいます。兄は弟の様子がおかしいことに気づきどうしたのか尋ねますが、あまりのショックに伝えられず旅の疲れだと言います。兄が狩りに出ていて留守の間、シャハザマーンはとんでもない光景を見てしまいます。男女20人の奴隷たちが庭園で戯れているのです。そこに兄の妃もいて一人の奴隷と交わっています。その光景のひどさに自分の不幸が小さく思え、何かが吹っ切れ立ち直ってきました。ただ兄さんにどう話せばいいか。帰ってきた王は弟の様子が変わったことに気づき尋ねます。弟は自分の妻がしたこと、お兄さんの妃がしていたことを話しました。シャフリヤールは自分で確かめると言い、妻に対し出かけたふりをして隠れていました。そしてその光景を見てしまいます。気がおかしくなりそうになり、どうしていいのかわからず、とりあえず弟と二人で旅に出ることにしました。ある海辺の一本の木の下で二人が休んでいると、魔人がやってきました。二人は木に登り隠れます。魔人は眩しいくらいの美しい女性と一緒でした。彼女は魔人を眠らせると二人に言いました。降りてきなさい。そして私を犯しなさい。さもないと魔人を起こしてあなたたちを殺させます。と。二人は言う通りにしました。そして後から彼女は自分のことを話しました。魔人にさらわれて今に至ることや、魔人が眠っている間に570人の人と交わっていたこと。そして言いました。女を頼ってはいけない。信じてはいけない。女心は仇心。二人は呆れ返ってしまいました。この魔人の不幸に比べたら自分たちなんてまだマシな方だという気がしてきて、よし戻ろう。そしてもう二度と結婚せず、女どもには我々のやり方をしかと見せてやるぞ。とそれぞれの都に帰っていきました。けれど兄の方は完全に女性不信に陥って壊れてしまっていました。宮殿に戻ってまず妃と奴隷たちの首をはねさせ、大臣に毎晩一人の処女を連れてくるように命じます。次々に新しい妃を迎え、一夜を共にすると、翌朝には処刑するというようになります。そうすることで自分の名誉が傷つくことのないようにしようと思ったのでした。それが3年ほど続き、都から女性がいなくなります。大臣は怯えます。なぜなら彼には2人の娘がいたのです。その状況を知っていて自分の娘を差し出したくなんてありません。するとそんな父を心配した長女シャハラザードが、私が行きます。
私なら大丈夫ですと名乗り出ます。そして妹のドニアザードを宮殿に呼び寄せます。王と一夜を共にした後、シャハラザードが言います。王様、私には妹が一人ございます。今夜夜の明けないうちに妹に別れを告げたいのです。王が認めると妹が入ってきてシャハラザードに物語を聞かせてとねだります。ねえお姉様、何か楽しくて面白い、これまでついぞ聞いたことのないようなお話を聞かせてくださらないと。これは姉妹で打ち合わせていたことでした。シャハラザードは語り出します。王も横で耳を傾けていました。話が盛り上がってきたところで、今日はここまで、この続きはまた明日という風に区切ります。王は続きが知りたくなり、シャハラザードの処刑を一日また一日と延期していきます。彼女が命がけで王に聞かせた面白い話がアラジンやアリババなんですね。シャハラザードは王との間に3人の子供を設けました。ある日、その子たちを呼び寄せ王に言いました。王様、この千一夜というもの、たくさんのお話をさせていただきました。どうか斬首の運命を許していただけませんでしょうか。私がいなくなってはこの子たちは母親の手で育てられなくなります。すると王は涙を流しながら言います。私はこの子らが生まれる前からそなたを許していたのだよ。そなたに危害を与えることは断じてない。王の心はもう溶けていたんですね。では最後にアラビアンナイトに関する絵画を見ながらお別れいたしましょう。ご視聴ありがとうございました。